ってマスコットキャラですよね。はい、皆さんお疲れ様です、ウィークエンドザランページ前恒例のインスタグラムでのライブなんですか。僕もちょっとこっちの自分の携帯で見てます自分が映ってる、変な感じですね。うん、なんかジン君なんかやってますね。あ、来た。ちょっと話してたスタッフさんと。はい。見て、こっちでもちょっと見てみてる。自分のアカウントで。コメントできるってことでしょ。コメントしてみようか。見て、ハート食うてんやん。ほら、ハート食うて。ハート食べるな。こんにちは、皆さん。あ、コメントできたできた、ハート食べんでできた。なんでてか、すごいすごい、今日もめっちゃ視聴者数がね、あ、もう9000人以上の方が見てくださってる。ありがとうございます。ちょっと髪の毛、坊ちゃんみたいになってる。前染めてたもんね。ちょっとなんか新しい色になってます。茶色っぽくなって、うん、シルバーに戻る日が来るのか、果たして落ちたらシルバーなのか、交互期待というところですけれども、3週間ぶりの生放送。いや、そうですよ、めっちゃ久々なんで、うん、すごいすごいたくさん見てる。あ、そう、バトルオブ東京のグッズもたくさん出てきて、カードとかね、そうそう、 T シャツとかね、はい、 T シャツとかありますし、恥ずかしい、自分の T シャツもね。ジン君はなんだっけ、ラウディ将軍でなんて名前だっけ。僕ゴエモンですよいや、なんかそのゴエモンっていうパスタ屋さんがあるからって言って、なんかみんながパスタ屋さんかよみたいな、ね、あるね、ゴエモン美味しいですけれども、違います。まあそんな由来とかはね、今後もしかしたらどっかでちょっと情報として出る。でも俺ゴエモンって聞いた時は、あのルパンのゴエモンが先に出てきたけどね、侍、うん、ね、そう、シュッてこうまたつまらぬものを切ってしまった。そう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 、あの斬鉄剣という剣を使いますけれども、うん、鉄をも切ってしまう刀という意味で斬鉄剣というんですけども、やっぱそこにいると絶妙にハートに当たるね、ジン君ね。うん、うん、そう、なんかハート当たったらめっちゃなんか幸せになりそうじゃない。だから俺ずっとここおんねんもうさ、うん、ずっとハートに当たってたらなんかハッピー人間になりそうだから。あ、そうなの、ね。いや、皆さんここ1週間どうでしたか。結構急に暑くなったり、ちょっと天気悪い日が続いたりとか、いろいろありましたけども、はい、どんなあれでした、数週間でしたか、ね、先週は、ミュージックステーションさんに出させていただいて、ウィーケンの放送があって、ライブ EA の放送があって、そうですよ、人力尽くしというところでしたけれども、はい、ちょっと待って、骨折しましたって言うと大丈夫ですか。ちょ大丈夫、体調壊した。まあでもね、梅雨の時期なんで体調壊すとかもありますよね、絶対。あ、テスト期間の方が多いんじゃない、夏休み前のさ、期末かな、頑張って勉強した方がいいですよ。あ、M ステ出演させていただきまして、ジェネレーションズさんと、やっぱ心強かったですね、先輩と一緒にステージ立つと。間違いない今日テスト終わった。あ、テスト前、あ、まあ、やっぱ学校によって全然時期がバラバラのようですね。30日はフェス楽しみにします。あ、そうだ、福岡のフェスもあるん、はい、結構今年フェスね、徐々に解禁されてますけど、うん、ランページとしてまた今年夏盛り上げるために、あのシングルと一緒にゴーッと盛り上げていくんでね絶妙に滑舌が悪いね、やっぱ、うん、校内に来てるんだよ今いや、今日もね、そのリハーサルをみんなでやったりしてましたけど、はい、やってましたよ、めっちゃ、うん、まあね、毎年というか、うん、夏フェス出させてもらったりしますけど、うん、まあ、結構いろんなテーマ感でやっていく中で、うん、今年は結構また楽しめるかなと、うんうんうん、ところだと思います。そして居酒屋 EXILE の情報も随時解禁されてますけども、はい、ジン君はどんなメニューを取り出しました。僕ですか。僕、チョレギ必要サラダです。え、なんてあ、何でしたっけ、あれ、やばい、自分出せた、はい、あれ、あ、大丈夫ですよ。あ、パソコンですか。はい、あ、これパソコンに、あ、じゃあ僕のこのペットボトルで何とかしましょう。はい。おー、すごい。チョレギサラダ。ちょっと待ってくださいね。何だっけ。
僕は去年に引き続きグレードアップバージョンのこれです。ペゴパヨマシソヨチョレギチヨさん。マシソヨ美味しいよって言うんですね。別に あれです、韓国人になったわけじゃないんですけどなんかルイに教えてもらって、最近ね韓国フードとかに流行ってると思うんで、結構女性の方と体にいいしサラダとかで食べやすいかなと思っていろいろ案を出させてもらいました。ちゃんとフルネームで頼んでください商品は。僕も去年に引き続きだし巻き卵グレードアップです。すいません、びっくりしましたね。パワーアップ、リクのだし巻き卵パーフェクトボディというところでえ、ちょっと待って、今何分や。今ね、まだいける？50分まだいけるやん、週末があれなんですよ、こう土曜日、日曜日、月曜日が天気がちょっと雨が多いらしくて、でそれによってまあ湿気とかもいろいろあると思うんで、皆さん体調管理とか、ね、気をつけていただきたいなと思うんですけども、雨降ると何が怖いって、ちょっと危ないこと言ってきてみましょうやめて。雨の危ないところって意外と道滑るようになるじゃないですか、で普通のだから靴とかだとステンコロリン、行くからね、タイルとかだと、だから駅の構内とか危ないんで気をつけていただいて、なんかそういう長靴とか最近ありますから、おしゃれだね、おしゃれだ、そう滑らないようなね、スニーカーを履くべきじゃないかなと思うんですけど、皆さんくれぐれもステンコロリンにお気をつけください、というところですね。いろんなコメントが来てますけれども、このあと21時からラジオ生放送、そして22時からはスペースシャワー TV さんの方で、ライブゲーの放送もあります、もうこれ持ちや、ちょっと俺の中の脇伸ばしたらめっちゃ痛いねん。じゃあ俺もつよ、なんか俺やばいねん、ここなんか筋張ってんのが痛い。あ、筋トレのせいじゃない、追い込んでるんですか最近は。ぼちぼちですね。最近僕もう有酸素メイン あのメニューに切り替えまして、そういい感じに絞れてきて調子いいです、体も、あ、すいません、戻ってきました。土台が戻ってきました。ありがとうございます。あ、やっぱ安定ですね。あ、チケット届いたって、 BOT の紙チケット。もうだって2週間後ですからね、頑張って仕上げたいなと思うんですけれども、腹筋見せてエリックさん。いや、シークレットです。体重はまだ最近測ってないけど、まだ来ると。これはだいたい常に6から7.5 の間にいるぐらいですかね。そう。でも俺思ったのジン君昔本当に細くて食っても太れないって言って、その逆にジン君が太ったところを見るとうわ太ったなっていうか太れたねっていう感覚になるの、いや相当頑張ったのみたいな。ちょっと食べるの嫌いになったもんなピークの時は。そうだ、ね、食べ過ぎて。そんなこと言ったらダメですけどね。まあそうですけど、体質はありますからね。早く会いたいと言っていただいてますが、BOD の前に福岡でのライブもありますし、ラジオとかね、こういうのとかでもね、あと居酒屋EXILEも始まりますし、そこもね、僕らも時間あったら行きたいなと思いますし、もう夏はなるべくたくさんの方とこう楽しい時間を過ごせるように僕らも頑張りますので、ぜひ皆さん楽しみにしていてください。ね、居酒屋EXILEに関してはさ、告知なしの急に来ちゃいましたみたいなのあるからね、そのパターン、楽しみにしてくれる。僕らだけじゃなくて、いろんな所属の方々来ると思うので、ぜひこの夏、皆さんたくさん思い出作ってください。というところでそろそろ55分なので、10分間のインスタライブ終わろうかなと思うんですけど、ジン君最後何かあります？いやもうこの後絶対ラジオ聞いていただいて、その後スペシャルさんの方で見てくれた、あとブログとかもね、個人インスタ始まりましたけどブログもたくさん更新しますので、こちらも皆さんぜひチェックしてください、よろしくお願いします。ということで後ほどお会いしましょう。ラジコのアプリ、携帯のアプリあるんでそれで聞いてくれたらいいと思います、ではお願いします。失礼いたします。バイバーイ。良い週末を。後ほどです。